今日のランチはペペロンチーノ、ポテトサラダ、光って見えない、焼いたエビ、焼きナス、生姜醤油でいただきます。リモリモ、はい、運んでください。ランチもいます。ランチ気持ちいいね。だからさ、風はそんな暑くないな。うん、風は気持ちいい。日陰だからこの下にいると。いいね。美味しそうだ。リムが燃えてるみたい。リム越しに煙が見えて。甘い？ほんまい？じゃあ見せて、そのシルクスイート。甘いシルクスイートが焼けました。熱いだってリム君。冷めてからもらいな。